マコナコです。前回猛角倒して巨匠を手に入れることができました。次ですが、まず当面内政やりつつ、この左側円の方行こうかなと思います。 できればこの上陽まで取って、そしてその後どうするかまた考えます。ここで今仲間にするために向かってるんだけどちょっと待ってくれよ。どれも案内では仲間になるようなこと書いてあったんだけど、え、全部仲間にならないんだけど、これどういうこと。いや、軍師の頭が悪いというのは置いといて、え、ここまで仲間にならない。ダメか、猛角もダメ。案外仲間になってくれるかなとか思ったけど、え、ここまでなんかおかしくないこれ。そして諸葛亮がまたちょっかい出してきている。うん、一人もだもんね。おっと、だから逆に関作の方からやってきた裏切り者一人だけ。ちょうどよかった、人手が足りなくてな、ということで世話になる。お世話してあげましょう。おっと、法三条も自ら来た。夫が行ったんであればみたいな感じで、となるとまたカマンが一人寂しくというような感じに役に立つわ。なりそうだね。こちらをご覧ください。いつになっても宝三条に観察持ってかれるというかわいそうな女性になってしまっている。だが今二人入ったことによって、その二人でどうした行かせれば案外なんとかなるのかも。ちょっとここら辺全部塗るために舞台整えましょう。まさかここまで、なんか以前であれば多少なりともね塗られた状態で手に入ったはずなんだけど、まさかここまで塗られないとは思いもしなかった。どうしそうなったのかがわからないけれども、ではまず褒美、これはありがたい。そして巨匠はお金は、お金はそれなりにある。とりあえず決済で武将推挙行きましょう。お喜びください。何かしら仲間になった、それなりに強いということでもないか。他特段ないね。じゃあちょっと内政こっち側全部やっといて、まず急いで占領ここら辺やってもらいましょう。任せてくれ。この辺り他特段ダメになってるものはない。あと忘れそうになったけど、ちょっと待って、これ序章、え、何これ来てんだけど。いや、どう考えても兵数的にはこっちが勝てそうなんだけど、あれ、命令書全部使った。いや違う、これ人はいない。現役4名、まだ期間中か。暇な部隊がいるんであれば呼び寄せましょう。鍵鎮守、あー、なんかそこまで強い武将がいない。一人ぐらいは強い人を置いておきたいような気がするので、まあ高欄あたり、あー、観察でもいいか。観察ってあまり使い勝手良くないんだよね。技が使いやすいものがない。行くか。観察で守ってもらいましょう。まあ、少なく、あ、でも投石持ってきてるぞ。少なくとも倒せるでしょうとか言おうと思ったけど、まさかの武将おらず。じゃああとまた投与を繰り返します。カマンをちょっと当てこするかのように、宝三条もちょっと連れてきましょうか。向かおう。こんなことやってて他のところに宿友とかが行かれたら困るんだけど。参る。これでおしまい。さて宿友訪ねた。ダメか。まあ観察とかで行けばなんとかなると思うけど、あー仲間になったばかりの人があっさり引き抜かれた。宝三条がカマン訪ねて、だけど応じてくれない。ダメか。また向こう側から来ないかな、さっきみたいに。各所より報告です。待って、甲冑が深夜に向かってきている。甲冑も来ている。あー、じいさんばかりでなんかやってくるけど、甲冑郊外。まず砲炎か何かでと思ったけど砲炎がない。となると奉仕観察5000ぐらいで
3000しか扱えないか、まず任命からやりましょう。観察、観察やっておいて、他もまだ余ってるので陳識とかにも与えておきましょう。どうするかな。吸収でダメージを与えていく。でここ陣取ればなんとかなると思うけど。戦だな。この舞台上にやったつもりだったんだけど下来てるんだよね。でも今下来られると逆にここぶつかる可能性あるから。でジョナンからも兵出しましょう。良さげな戦法、レンドぐらいしかない。リゲン5000ぐらい持ってっても大丈夫だと思う。よそから襲われないと思いたい。とりあえずどうするかな。ここ一直線で行こうとしてもまた塗り返されそうな気がするから怖いんでね。ついてこい。これ5000なんだけど、まあ、2万4000まで回復してる。ちょっと厳しいんじゃないその数字。一方こっち側多少は塗られてるか。水耕を持ってる人でそれぞれ1000ずつで周囲塗ってもらいましょう。一人はここの占領、もう一人はこっち側でいいか。陳の方出陣する。あまり出しすぎてまた敵来られても困るから。そして報奨。おお、これは登用できないかな。超欲とかいけるんじゃない。あ、ここで観察出したいけど、まあ、毛達であれば縁がありそうなのでなんとかなるでしょう。出立いたします。バチューとかこの辺りの職の人物、これに職の人材を当てていく。出立いたします。こんなところか。菅銀平も、まあ、これこそ本来であれば観察向かわせるのが一番いいんだろうけど、ちょっとこれで様子見ましょう。ではここの防衛線もそうなんだけど他が襲ってこないかどうか。あった、ちょっと待ってくれよ。馬長軍というよりかは諸葛丹軍、樹春から部隊が出てるのが見える。これ確認しましょう。よろしく。よし、菅銀平は仲間になった。どこに来るか。勝敗よし、我々ではない。上の方行ってくれるので今回は問題なく、ここだけ集中しましょう。んー、ダメか。職の人材で仲間迎えに行っても菅銀平はいなかった。これで弓、あ、なんとこれ、まあ、バカタレ弓矢倉のところでとどまってもらいたかったんだけど。ようやく弓矢倉が範囲内に入った。こちらをご覧ください。ああ、まあ、陸に上がるのはいいんだけど、やるか。だすると敵も策を使ってくる可能性があるんでね、先方ね。まだまだ来てるね、郊外とか。あれおかしいな、これこっち側に入場やってるはずなんだけど、なんか深夜の方に行こうとするね。なんだ、なぜそこまで深夜行きたいのか。あ、退却のマークがついてるからそれでかもな。自分の来た場所に戻ろうとしてしまう。もう兵数が少ないので、まあ、ならばもうしょうがないか。うん、他できること、決裁イベント、義勇兵、これによってどこの兵だろう、巨匠の方が増える。では再び東洋行きましょうか。職の人材手に入ったから、この辺り菅銀平毛達全部連れてくか一旦。これでどうなるか。行こう。毛角さえ仲間になればもう南蛮系は全部仲間になると思って大丈夫だと思うので、そこら辺期待して
ではここでの戦い様子見、誰か踏んづかまえてきてもらいたい。1人目ダメ、2人目ダメ、3人目ダメ、よろしくね。おっと、菅銀平が宿友放っといて菅銀平の方になびいてしまった。猛角、いずれにしてもこれでもう宿友とかも仲間にできるでしょう。これ菅作下がってきてくんないかな。下がらんか。菅作出したのが失敗だった。ちょっときついな、これ全部持ってかれんの。しかもなんか捕らえられて向こうで仲間になってしまいそうな気もするから。どうした。退却不可になってるもんな。敵接近時も攻撃になってしまってる。任せねえ。ちょっと待って、これあ、これ想定外だ。こっち側からも来てる。17,000。巨匠から義援あたり持っていくか。奉仕でいいでしょう。8,000ぐらい欲しいけど、残す兵が少なくなりすぎるんだよね。6,000ぐらい持ってきましょう。腕が鳴る。観策を出したのが失敗だった。まさかの穴は観策だったか。では嫁さん連れてってもらいましょう。宿友もう格でなびかなかったらどうしようかと思うけどね。行ってくれ。あと他職の人材を、特に理解とか使いやすそうな人、ここら辺行ってもらいます。菅銀平あたりはダメかな。では参ります。さて行きましょうか。と言ってももうここはどうにもならない。観察のところは理解を尋ねた。ダメか。超よく、あ、ようやく陸に上がってくれた。ちょっと遅すぎる感じだけど、いつまでも東洋をやり続けなきゃいけないっていうのが辛いんでね。さて宿友、こんなところに逃げで、お前も義援様に使えたらどうだ。よろしく。ということでダチョウさんがやってきてくれた。どうだろう、また突っ込むか。まあなんとなく分かっていたけど、結局一回も技を使えずにね、倒されるっていう一番良くない状況になってしまった。くそー、捕まるなよ。まあ弓だから捕まらないか。仕官するつもりはない。弓矢倉どこだろうな。左側かな。今ごっそり減ったような気がする。各所より報告です。どうするか。ここから今から切りに行けるかどうかなんだよね。おお。であとここ5,000ぐらいまた兵出して、できれば砲炎持っててという人がいないんだよね。少なくとも菅作はもう出さん。武将を連れてくるべきだったか。念のためもう一人、菅作であればなんとかなるかと思って観察しか呼ばなかったけど、大きいあたりを連れてきましょう。ちょっと待って、技とか見ましょうか。先方、まあ、先方よりあれか、個性の方か。変な個性さえなければいい。宿友は癇癪があるからダメ。軽率があるね。ちょっとがある。使いにくいね全部。となると菅銀平あたり行ってもらいましょう。陣形砲炎使える人が限られるから、このあたりも残念。行くわ。さてどうするか。ここ抑えたい気はするんでね。弓矢倉少しでも残したい。混乱よく3,000の兵で耐えられるかどうか。
ついてこい。なんかあっさりと溶かされそうで怖いけど、でもそれぐらいしかやるべき策がない。今のところ周りから攻め込まれてないからいいけど、この左がちょっと怪しいね。これは、うん、どうした？この舞台を狙ってきてるので一旦帰りましょう。うん、褒美忘れずに。嬉しい。その前に決済か。何かしら仕掛けられればいいんだけれども、特段何もないね。そもそもお金がない。ここはもう治安は100になってるのでお金もらいましょう。こんなものだ。990。あ、そっかそっか、褒美やんなくていいか。カマン、観策行ってくれ。もう役に立ってないんだから。ただでさえ観策に行ってきてもらう。もう立つはいいか。行ってまいります。聴力か理解あたりも。猛威はどうだ。猛角で行ってもらいましょうか。いや、その前にカマンでね、こんな男を迎えに行くよりかは猛角でも。猛角怪我してる関係もあるんだろうけど色がつかないね。とりあえず猛角ともう一人連れてって、出発いたします。聴力とか欲しいんだけどな。ここら辺軽道へ向かおう。これで様子見。舞台が即座に港行けるか。これどっか行こうとしてるね。カバン訪ねて、こっちはダメだが、こっちもダメ。あれ、カバンの方親が迎えに行っているはずだけれども、あー、ここ取られた。ダメだな。圧倒的にもう5倍ぐらいでダメージ食らってるので全くもって良い状況になってない。ちょっとあれ、これもしかして血のつながりないとかそんなオチはあんのかな。おっと、お前も義援様に使える気はねえか。おっと、拗ねてるぞ。これどうなってんだ。これは、うん、この辺り全部ダメ。ちょっとここ出したの失敗したかな。こちらをご覧ください。どうした。結局矢倉は壊されて終わってしまってる。なんだ、たどり着ける気がしないな。途中で切られる可能性が高いんだよね。もう一個ゴズメで後ろ塗るような感じの舞台出したいけれども、超だ線でいいので向かわせましょう。みんな行くぞ。呼んだか。うん、敵はもう来なくなったので、この周囲の線量分かった。これもほぼほぼ塗り終わったので、じゃあ次はこちらが行こうか。心得た。ではさらに様子見ましょう。まずここ下がってくれた。あ、一騎打ちか。王兵よ、想定外だった。だから砲炎欲しかったんだよね。武力22。その万有後悔せよ。いいぞ、相手をしてやろう。倒されないことだけ願って一発で終わった。相手が悪かったな。寝転がってないからいいけど。ああ、捕らえられた。混乱持ちが出し大王宿友が訪ねた。仕官するつもりはない。世話になる。うん、これも多分南蛮系だから、ここから他の武将を仲間にできるかもしれない。妖法殿はいない。よろしくお願いいたします。これは出し大王菅銀平が連れてきてくれた。まあ、それでもなんだかんだで仲間に徐々になってるので、そのあたり問題はないのかもしれない。そして向こう側から東洋を求めてきて、修正を誓おう。うん、ここら辺塗られてないので、そこら辺は助かった。
少なくともこの甲虫の軍は何とかしないと両方をいっぺんに対応することはもうできないので。任せてもらう。命令か。どうした。どうする。義援あんまり前出したくないんでね。義援出すと任せろ。また突っ込んでしまうので義援の様子見ときましょうか。ステータスというかこの設定、退却は許可。あーでも退却するときは上まで退却しちゃうから、そう考えるとこのままか。あと今捕まったことによって内政の姿勢がなくなったので、ここら辺別の人に帰ってと思ったけど、そっかそっか、人がいないのね。ほとんど火器ではダメなので、リゲンあたりか、もしくは出し代を使いましょうか。かしこまりました。南蛮一の地匠と呼ばれた。そしてなんか忠誠たくさん下がってるね。身に余る光栄です。何かできればいいけど金がないんでね。ジョナン忠誠100になってるのでお金集めましょう。お喜びください。ができることはない。今巨匠の方にお金がないので何も采配とか使ってできるような状況ではないんでね。なんでこんなお金カツカツかな。もうちょっとあっても良さそうな気はするんだけれども。そして投与を繰り返しましょう。カマンダメかこれ。宿友母が迎えに行けばなんとか。では参ります。大雷同士、これ出し大王で行けば一発とか言おうと思ったけど、肝心の出し大王が見当たらない。まだやってきてる最中かも。では参ります。超欲あたりも早く欲しいんだけど、もう全部連れて行きましょう。向かおう。さてこれでどうなるか。続け。深夜取られてもいいといえば取られてもいいんだけど、カバン尋ねた、応じてくれない。小欲もまだまだか。対来同士、こちらは仲間にならない。忠義を尽くそう。ようやく小欲が仲間になって、この辺りの戦いどうなるか。宿友娘を迎えに行ったけど仲間にならないぞ。さてこの辺りいよいよ戦い始まってしまった。ヒヤ、猛角は共に行こう。大雷同士仲間になってくれたね。ここもう少しだな。聞いてください。まあ、ここを接してもここまで切ればいいだけなので、読んだか。まあ、早めに向かわせましょうか。なんだ、うん、義援一人でどうなるか。多分次寄ってくると思うので、そこで脅威に対して技使ってくれるでしょう。多分どうするかな。一つ弓の部隊を出すか。頑固両立か利法、両方ともそこまで強くないんでね。先方で混乱あるので、うまくすれば混乱使ってくれることを考えて、この辺り。ああ、でもなんか接したら即座に倒されそうな気がする。出陣するぞ。まだ上の方は敵やってくる気配はないので、かといってここからさらに兵数減らしてやってしまうと多分攻められるような気がする。で、呪春兵少ないから、序南からさらに3000出しましょう。奉仕の、あ、なんでこんな武将の顔が冴えないの。3000ぐらいでいいんで。ちょっと遅かったかもね、これは。皆の者、出陣です。
で決済で深夜の城壁直すがあればいいんだけど、ジョナンやたら金の徴収できるけど今は治安が悪すぎた。深夜もちょっと厳しいかな。巨匠も治安69、今やるべき時ではない。まず猛牛を仲間にしに行きましょうか。行ってまいろう。理解もそろそろ長翼あたり、もしくは菅銀平、長翼このあたりで向かおう。あとは馬中は後ででもいいような気はするけど、適当に迎えに行きましょう。行くわ。武将の数は揃ってるけど、ここの戦いがどうにもならないと、ここで深夜取られるとすごく胃が痛いような状況になると思うので、義援と脅威が接したね。もう言うよ、甲冑をやってきて弓にかけてる。確か諸葛亮と甲冑の軍は同盟結んでるはずなので、お互いでやり合ってはくれないと思うんだよね。早く技使ってくんないかな義援。そして甲冑は指の技が強いので、これ深夜やってこられると、でそこで技使われると一気に兵数減らされる恐れが。理解ダメか。一回技使った。いや使ってない、逆に使われた。そして義援対脅威の一騎打ち。この義援を殺せる者があるか。地のみでないこと見せてやろう。憎き諸葛亮の弟子をここで撃ってくれればいいんだが、どうなるか。くらえ。でも全部削り切るのは難しいか、というか逆にやられてるぞ。大丈夫かこれ。倒しきれない。まあしょうがない。これは いきなり孫権軍滅亡。これ技使ってくれればいいんだけどな。確かまだ技使ってないように思うんだけれども、馬中も仲間にならず、出し代用。行くぞ。まあ使う前に義援が倒されそう。聞いてください。なんだ。中に入れましょう。心得た。投石隊も来てるからな。ここ今なんとか切ろうとしてるんだけれども、時間がかかりすぎてる。わかった。ここの内政急いで色を塗れるもの。4マスまでか。いやー胃が痛い。ちょっと諸葛亮と甲冑の同盟関係見ていきましょうか。甲冑外交、諸葛亮とは7ヶ月ある。一応今脅威が混乱中なので、そこら辺でうまくいければいいんだけど、お金がないんだよね何かやろうとしても。なので決済が全然出てきてないと思うので、巨匠ここの今治安70からお金の徴収やってしまうと、多分賊が出てくる可能性もあるから、今やるわけにはいかない。今から間に合うかどうかわからないけれども、お金少し移動させましょう。向かうとしよう。なんだ。さてそろそろ他の場所に行ってもらう。では様子見ましょう。とりあえず義援技使ってから中入ってくれれば面白いけど、まあ中入った。で混乱使った。これまあ脅威はもう混乱解けてるけど、加工派が混乱状態。そしてこれ後ろ下がる気配あるね。案外いけるか。かまんよ。よろしく。あ、ようやく親の説得に応じて大量に今送ったんだけど、ちょっとこれ飛ばしましょう。
なんとかなりそうな気がする。徐々に取り付かせさえしなければ。やっぱり帰ってくね。補給路切られるのを心配してか。だが今手前側に寄せた一つの部隊は襲われそう。これは、弓、しょうがない。しかも突っ込んだね。しまった、だがこれ引き寄せたと考えればもうこの段階で帰ってもいいかもね。多分これ切ろうとしても襲われると思うんだよね。でそれをやられると多分負けるので。呼んだか。いや、そんなルートで帰んの。わかった。これは大丈夫だけど多分コーラ狙ってきてるので。何か用か。どうするかな。ここまで引くか。いや、帰りましょうか。わかった。呼んだか。そろそろここら辺も自然の色塗りに任せて、寄ってきてるね。混乱使うまでまだ時間かかるので一旦中入れてまたその後出しましょう。他眼光を使える人が一人リホだけど混乱とかは確かないんだよね。コブはいらないのでこれも線でこの辺り。皆の者、出陣です。王兵は諸突とかないので多分接近はしてこない可能性が高いのでこの状態でいきましょう。もう少し兵を送るかどうか。このままでいいかな。あと決済、お金があればと思ったがお金がないので特段何もできない。城燃えてるんだよねこれね。倒された。許さなかったか。もう尋ねたが来てくれない。もうかく自ら頭抱えてるね。ずっと全然仲間になる気配ないぞ。使者がお待ちです。劉氷から。お、これ劉氷から。あ、兵糧か。お金だったら欲しかったんだけど。もらってきましょう。これは序章倒さないと耐久一気に削られて終わりそうなので次舞台出しましょう。でも線出して誰かが連動やって素人される恐れはゼロではないんでね。ここら辺も仲間にならないね。しまった。もう王兵倒した。赤団だ。危ない。危ない。よろしくね。ようやくもういう仲間になった。深夜が動揺している。いやちょっと待って、こっちも動揺してるんだけど。深夜の兵がもう線切ってるのでこれ序章を倒しに行けないんだよね。聞いてください。この2つの部隊がいなければなんとでもなったんだけど、はい、かしこまりました。深夜放棄か。これ上からもまた来てる気配あるしで。何でしょうか。この部隊はもう中まで入れるような形で一ターン二ターン持てば。あ、決済混乱があればお金がなかった。そもそもお金がない。3000送るの遅れたな。ちょっともうこのまま様子見ましょう。序章の方ノーマークだったのは良くなかった。深夜制圧された。こんなところで俺を殺せるものがあるか。うぎゃーで終わってしまったんだけど。全ては我が棚心のうちに。師匠に三千と輝く数多の英傑たち、その彼らの志のみが
時代を切り開くのだ。かくて悠久の時に歴史は紡がれる。